次に猪木道義君、はい、委員長。猪木君、はい、立国社会派の猪木道義でございます。今日は質疑の機会をいただきありがとうございます。またそれぞれ官房長官はじめ西村大臣はじめ、答弁者の皆さんありがとうございます。ただ追加の通告を申し上げておりますように、午前中ですね、今委員が質問をされました森友事件において尊い命を亡くされた、自死をされてしまった赤木俊夫さん、これはもう実名で、手記が出ておりますので赤木さんということで申し上げますが、この問題をまず質疑をさせていただきたいと思います。三回忌を迎えられて3月の7日自ら命を絶たれたわけでございますが、実は赤木さんは私の地元と同じ岡山県倉敷市のご出身でございます。小学校、中学校、高校は私の家族とも同じ学校を卒業されていて、大変本当に親思いで責任感が強くて、お母様はお亡くなりになってますが、お父様がいらっしゃって今の近畿財務局に勤めるようになってからも、お盆やお正月、お父さんを迎えに来て、そして温泉にお連れをしたり、そしてまた送って自分は住んでいる近畿財務局の勤めのある場所へと帰っていく、本当にそういう方だということを、私もこの質問をさせていただくにあたって直接間接含めて直接ご本人の声をお父様、奥様、直接聞いた方からも含めてさまざま伺ってきた中で、改めて本当にお悔やみを申し上げ、そして立法府に携わる一員として真相の究明、こうして遺書、手記が出てきた中で午前の質疑を聞いておりましても、財務省の答弁噛み合っていないんですね。会計検査院への虚偽報告、あるいは麻生大臣や当時の大谷財局長の答弁、さらには大阪地検特捜部が捜査に入る5日前に国有地の売買資料がすべて廃棄されてしまう、さまざまなことが今回のこの赤木さんの遺書手記の中身から明らかになってきています。まず財務省に伺いますが、麻生大臣がお墓にお参りに弔問にということを希望されていて、今日午前中も参議院でもやり取りがあったと思うんですね。そしてそれはご遺族の方がお断りになったと、そういうことでいかなかったということでございますが、これはなぜそのようなご遺族はぜひ来てほしいと奥様はおっしゃっていた、しかしなぜか財務省の中では来てほしくないということで麻生大臣は弔問にお墓参りに行かれなかった、なぜこういうことが起こったのか教えてください。上田総括官。答え申し上げます。近畿財務局の職員がお亡くなりになったことは誠に悲しい話でございます。残されたご遺族のお気持ちを思うということもなく、慎んでご冥福をお祈りする次第でございます。お尋ねの件につきましては、我々の認識と異なる部分がございますものの、ご遺族との間の具体的なやり取りがあることから、党からコメントすることは差し控えさせていただきたいと存じます。猪木道義君。午前の質疑でも、ご遺族がいまだもって、ぜひ今回、まさに大阪で国と佐川元局長を提訴する、その大きな背景に、財務省の近畿財務局というよりも、本省の
不誠実な対応が背景にあったと。そうした中で、これぜひ麻生大臣に聴聞希望されるんであれば、ご遺族が伺っていただきたい。そしてもう一つ、その際に今日の質疑でもすでに矛盾点がさまざま明らかになってきています。これまでのこの私から見てもやっぱりお手盛りだと言わざるを得ない財務省の調査報告書と、そして赤木さんがまさに公文書は公務員にとって命だと言われる、その命を改ざんしろと強要されて命を絶って抗議した、この遺書に書かれている内容と齟齬が多々ある、そういったことも含めて、これは単なるお墓参りではなくて、やはりその中で自殺に追い込まれてしまったということも含めて、お詫びの意味も含めた聴聞をご遺族が希望されるんであれば、ぜひ麻生大臣に伺っていただきたいと思いますが、いかがでしょうか。上良総括官。お答え申し上げます。繰り返しになりますけれども、私どもとしましては、近畿財務局の職員がお亡くなりになったことにつきましては、誠に残念なことであると考えておりまして、深く哀悼の意を表します。それで、平成30年6月に公表しました、調査報告書におきましては、文書改ざんなど一連の問題につきまして、財務省としても説明責任を果たす観点から、できる限りの結果を取りまめたものでございます。調査結果を踏まえ、一連の問題行為に関する責任の所在を明確にするため、関与した職員に対して厳正な処分を実施したところでございます。はい、このような考えのもとで、できる限りの調査を尽くした結果をお示ししたものでございます。議員の今のお話につきましては、しかるべきところにお話をさせていただきます。はい、委員長。はい、猪木道義君。しかるべきところというのは、当然麻生財務大臣ご本人に今私が申し上げている聴聞、ご遺族が未だ持って希望されているということですよ。私も伺ってます。そしてその際の、やはり単なる聴聞ではなくて、この遺書手記を見れば、今言われたこの調査報告書が本当に、これ私も該当箇所読んで愕然としましたよ。近畿財務局の方々、本省をもんぱかって協力したって書いてあるじゃないですか。何度も何度も抵抗したけど、聴聞だけじゃなくてお詫びも兼ねて、ご遺族が望むんであれば言ってほしいということを麻生大臣に必ず伝えてもらえますか。答弁してください。上良総括官。申し上げます。委員のご指摘の点でございます。聞かれたことは、はい、ご遺族のお考えを踏まえて、対応 したいと考えております。そこはしかるべきところにお話をさせていただきます。はい、湯野木道義君。確認しますからね、麻生大臣にちゃんと伝わってるか。しかるべきところってどこなんですか。麻生大臣に必ず伝えてくださいよ。そして実はこの赤木俊夫さんが亡くなられてしまうまでの大きな発端となった文書の改ざんのきっかけとなったのが、まさに2017年2月17日、安倍総理が、私や妻が関係したということになれば、総理も国会議員も辞めると答弁をされた。そしてその5日後に、22日、官房長官、お伺いをいたします。これは過去にも答弁をされている部分も含めて、確認も含めて伺いをしてまいります。今回、まさにご遺族が唯一これ、個人を訴えるというのは非常に珍しいケースだと聞いてますが、佐川元理財局長、そしてその後、理財局長になる太田現主計局長、あるいは中村当時の理財局総務課長らと、菅官房長官、22日の日にですね、
会合を持たれたということで伺っておりますが、まずこれ事実関係を確認してまいりたいと思いますが、これ自体は間違いございませんか。菅官房長官。国会で答弁をしてきた通りであります。委員長。猪木道義君。ではその会合は誰の指示で開かれたんですか。菅官房長官。どのような実態かということで、私が状況を聞いたということであります。委員長。猪木道義君。2018年4月11日の答弁を確認をいたしますと、長官は総理から、まあ、2月17日の答弁後にですね、例えば安倍昭恵夫人が、夫人付きの政府職員が財務省国有財産審理室に問い合わせて審理室が回答したことなども含めて、安倍総理の指示を受けて菅官房長官が22日に会合を開かれたということなんだと、私は国会の議事録を拝見して理解しておりますが、それ正しいですか。菅官房長官。その通りであります。はい、委員長。猪木道義君。当日は超多忙な官房長官がわざわざ2回に分けて、一度は官邸で、一度は議員会館で、そういった会合が開かれている。本当にお忙しい分刻みの官房長官がなぜ1日に2度も会われる。そこで官房長官、具体的にどのようなやり取りをされたんでしょうか。菅官房長官。まず当時2月22日森友学園の問題が国会でも大きな問題になったので、総理からもしっかり調べるような指示があり、財務省理財局、国交省航空局から土地売却の経緯について等についてご説明を受けたということであります。猪木道義君。はい、その土地売却についての説明を受けた中で、安倍昭恵夫人が財務省の国有財産審理室に夫人付きの職員を通じて問い合わせをした決算ことが決算文書に書かれているといった報告は受けましたでしょうか。菅官房長官。まあ、当時の記憶は定かでありませんけれども、先ほど申し上げましたように、この森友学園の問題が国会でも大きな問題になったので、総理から調べるようにということでありました。そして、その日の夕方に財務省理財局と国交省航空局に官邸に来てもらい、その概要の説明を受けましたけれども、限られた時間であって、慌ただしい日程の中であったので、その日の外の会合を終えた後、再度議員会館に来てもらって続きの説明を受けたということであります。そして総理夫人については、夫人付きから財務省に電話で問い合わせがあり、一般的な回答をしたことがあったが、それも含め何か問題ないのことはなかった。まあ、そういうふうに答弁をしているというふうに思っています。猪木道義君。確かに菅官房長官は2018年4月11日の当時の宮本武史委員の答弁に同趣旨のお答えをされています。ただ私が今の答弁の中で気になるのは、問い合わせがあって、それを財務省近畿財務局、まさに舞台となったその現場に政府職員、夫人付きの政府職員が財務省国有財産審理を通して
問い合わせをしたという部分についての今説明だったんですが、私が今伺ったのはその事実を書かれた決裁文書について22日の会合で報告説明があったかどうかお尋ねをしております。お答えいただけますか。菅官房長官。まあ、決裁文書についてはなかったと思います。はい、委員長。猪木道義君。その答弁が私はどうしても理解できない、合点がいかないんです。なぜならばこれ私同じ日2018年4月11日ですね、今度はこれは川内委員への質疑に対して同じやり取りがあった中で官房長官はこういう答弁をされています。総理夫人のことについて夫人好きから財務省に問い合わせがあり一般的な回答をしたことがあったが何か問題になるようなことはないということでありましたと、まさに今しがたの答弁、その旨をこうお答えになっているんですね。私は翌日、つまり23日ですね、総理に報告をいたしましたと。これ宮本委員に対しては決裁文書に昭恵夫人の名前があったかどうかのその報告はあったかっていうのはそうした報告は一切受けておりませんと。なぜですね決裁文書に昭恵夫人のことが書いてあるということが報告を一切受けてないのに安倍総理にはそのことについて何ら問題がなかったという報告ができるんでしょうか。この矛盾についてお答えください。菅官房長官。これ2018年のことでありますので、記憶は定かではありませんけれども、総理から森友学園の問題が国会でも大きな問題になってきたのでしっかり調べるようにそういう指示があり、私自身が財務省理財局、国交省の航空局からの土地売却の経緯等について説明を受けました。さらに森友学園の土地の売却についてなぜゴミの処分費用を差し引くことになったのかなど、まあ、経緯を当然聞くわけであります。特に国会で大きな問題になっていた土地の値段について説明を受けたが公共事業に使う基準で積算しており問題はないということであったということです。そして総理夫人のことについても夫人付きから外務省に電話で問い合わせがあり一般的な回答をしたことがあったがそれも含めて何か問題ないことはなかった、そういうことであったのでそのことを私は総理に報告をしたということです。委員長。猪木道義君。確信に微妙に触れられずに今ご答弁いただいているんですよ。官房長官、実は官房長官はこの22日の会合の2日後の会見でこういうふうにおっしゃってるんですね。記者会見で交渉記録がない問題を問われたときに決裁文書にほとんどの部分は書かれているのではないかと、しかしこの決裁文書に総理にもご報告をされた昭恵夫人がまさに夫人付きを通じて財務省に問い合わせをしていたことについて書かれているいないの報告も受けていないのになぜ2日後の記者会見で決算文書にそのことが書かれている、決裁文書は30年間保存している、そう会見で断言できるんですか。菅官房長官。まあ、当時私国会で、明らかにしたことでありますけれども、私自身質問通告を受けてませんでしたのでこの件について詳細については控えたいと思いますが、今私自身の記憶の中では申し上げた通りであります。委員長。猪木道義君。はい、私も当時のそのまさに2018年2月17日の総理答弁、そして5日後の官房長官と佐川局長らとの会合、そしてその後赤木さんが自死をされてしまって以降まさにこの2018年4月11日の集中審議、そこでの今のやり取り、なぜこういう矛盾が出てくるのかをよくよく考えてみてなるほどと思いました。
それはこの2日後の会見で長官がまさに堂々とですね、そこに決裁文書にほとんどの部分が書かれている、決裁文書は30年間保存している、しかし一方で昭恵夫人がその決裁文書に夫人付きを通じてアプローチをしていたこと、書かれていたこと一切報告を受けてないと答えたにもかかわらず会見でそう言えるということは、実は官房長官22日のまさに当時は秘密会合ですよ、佐川さんらとのその会合の中でその後明らかになるこの決算文書の改ざん隠蔽についてのやり取りがそこで行われたからじゃないですか。いかがですか官房長官。菅官房長官。官房長官が国会で大きな問題になっていることについてその内容を聞くというのはこれ当然のことじゃないですか。ですから私は今申し上げましたけれども、総理夫人のことについても夫人付きから電話、から財務省に電話があったけれども一般的な回答をしたことがあったが、それも含めて何か問題になることはなかったと、そうした説明を受けてましたから、そういう答弁をしたわけであります。委員長。猪木道義君。ぜひ質問にお答えいただきたいんです。その22日の会合でその後まさにこの赤木さんの同国の遺書から手記から明らかになる、その改ざんは22日の会合から4日目に第1回目の改ざん作業が行われています。日曜日、赤木さんは呼び出されて何も聞かされていない。実際に改ざんが始まっています。そしてそれはすでに作業が始まっていたけども、人手が足りない、追いつかないからと当時池田統括官から呼び出しがかかっています。22日の長官佐川局長らとの会合の中で文書改ざん、まあ、改ざんという言葉は使わなかったかもしれない、しかし修正する、そういうことが確認をされた、違いますか。菅官房長官。そんなことは全くありません。委員長。猪木道義君。今官房長官断言されましたね。22日にその後実際に改ざん作業が行われ、そのことは明らかになって財務省も認めている、しかしその22日の現場でその改ざん修正のためのやり取りは一切なかったと今断言されましたね。もし違ったらこれ責任問題ですよ。その後赤木さんは何度も何度も抵抗して、涙を流しながら抵抗して、もともと担当でも何でもなかったその改ざんを強要された上お亡くなりになってます。自殺です。22日の日に改ざん公文書修正するやり取りがなかったんだったら、じゃあ誰が判断をしてこの改ざんが行われたと考えられますか。菅官房長官。まず当時の状況を考えてみてください。国会でこの森友問題が大きくなり始めたので、総理は実態について調べるように私を指示されたんです。そしてそのことで私は総理の指示を受けて財務省の理財局と国交省の航空局から土地のまず売却の経緯、これ土地の問題が大きな問題だったんです。ですから土地の問題の中で経緯を聞いて、国会でも大きな問題になっていた土地の値段について説明を受けた、今国会で答弁してます。また総理夫人のこともついてもその時に夫人付きから財務省に電話問い合わせがある、一般的な回答したことがあったが、それも含めて何か問題になることはなかった、こうしたことを私は報告を受けて、その後に総理にその旨を報告をしたということであります。委員長。猪木道義君。22日の会合でその後実際に文書改ざんが始まっている、その場で何もそういうやり取りがされなかったんであれば、じゃあ繰り返しになります、答弁ぜひ聞かれたことをお答えください。誰が指示をしてこの文書の改ざんが行われたんですか。佐川局長が自らの首も飛ぶようなそんな判断をじゃあ独断でして文書が
改ざんをされた、そうお考えになるんですか。誰が指示したとお考えになりますか。菅官房長官。私がそうしたことを知る由もないじゃないですか。私は説明を受けたわけですから、そのことでなぜ私がその場で指示をするんですか。説明を受けたんですよ。ですから説明を受けた通り、私は総理に報告したわけですから。委員長、猪木道義君。その場で文書改ざん、実際にその後スタートしてます。やり取りもない。じゃあ佐川局長が自らが首が飛ぶようなことを独断でやる。いろんな私もね、まあ、財務省の政務官を務めていた時期もあります。みんな優秀な方ですよ。だけどそんな独断で自分の首が飛ぶような、実際に部下は自殺までしてる、官僚の方がそんな判断することはありえない。私もこの問題、何人かの官僚の方とやり取りしましたよ。じゃあそこでやり取りもない、官房長官も指示していない、知る由もない。じゃあ麻生大臣が指示したんですか、あるいは安倍総理が指示したんですか。誰かが指示しないとこの問題は起こりませんよ。どう思われますか、官房長官。菅官房長官。なぜそういう断定的な状況になって質問されるんでしょうか。少なくとも私自身は全くしてません。委員長。猪木道義君。これは今後この22日の会合の中身、これをですね、ぜひ委員長お願いです。当時出席をしていた太田現主計局長、あるいは今ロンドンの講師ですか、中村総務課長、公委員会にお越しいただいて、本当にそれをやってるがあったのかなかったのか確認をさせてください。そうでなければ赤木さんのこの自死をもっての抗議、この死が、そしてご遺族の思いが報われませんよ。ぜひ委員長、この委員会に、会議に出席した方をここにお越しいただいて、今の指示やり取り改ざんのなかったのかどうなのかを確認させてください。後ほど理事会に諮ります。委員長。猪木道義君。長官は今断言で否定をされましたから、もしこの中の内容が本当に明らかになってきたときに、仮にその現場で、まあ、確かに2年3年記憶が立っている、その改ざん修正等のやり取りがもしそこで長官の指示があったかどうかは分かりませんよ。しかしそのやり取りがなされていたことが分かったら、笑わないでくださいよ。人の命が失われているんです。そのことが分かったら、分かりました。ですから、もしですよ、そこの22日会合の中で断言されたんですから、事実が違うということが分かったら責任取られますか。菅官房長官。そこは全く違う話じゃないでしょうか。少なくとも私はこの件について国会で繰り返し説明してますよ。何回も質問されて、詳細は一昨年の調査報告書にこれ示されてるんじゃないですか。そう処分もされてるんじゃないですか。あたかも私が関与した、そういう断定帳に立って質問をして、それでなかったらどうですか。また委員にお尋ねしたいんですけど、いいですか。大変失礼しました。ちょっと今答弁中ですから。ですから、あたかも私がそこを指示したような発言は私は慎んでいただきたい。そうした何があったかという事実関係は、それはいくらでも明らかにしてきてるわけですから、そこはご理解をいただきたいと思います。猪木道義君。私たちの質問権に対してお答えいただくのが政府の立場で、そこに今ご出席いただけていると思いますので、仮に万が一と何度も私は前置きをしてますから、そう断言されていると聞こえるのは、長官心の中に思い当たる節が終わりなんでしょうか。そうでないことが分かれば、それはそれでご遺族の皆さんは真相を知りたいとおっしゃってるんですよ。なぜ夫が自首をしなければならなかったのか、それに対して私たち立法府は真相を究明する責務があります。その一環としての質問権です。聞かれたことにぜひ誠実にお答えいただきたいと思います。では今処分という話がありました。
佐川理財局長、処分どころか出世したじゃないですか。部下が自殺して、他にもそういう方がいるという話は聞いてますよ。財務省本省でも出世して国税庁長官になってるじゃないですか。その長官になるにあたってはまさに内閣人事局のマターですから、官房長官の決裁承認がなければ通りませんよ。菅官房長官が佐川さんを国税庁長官にすることもお認めになったから、佐川理財局長は処分どころか当時出世をされた。違いますか。菅官房長官。人事権者であります財務大臣から上がってきたわけですから、私は当然財務大臣のことを信頼してますから、そうして閣僚から上がってきたというのは基本的に同意するというのが習わしだというふうに思っています。委員長。猪木道義君。まあ、その手続き建前はそうですけれども、実態としてこれは国家公務員改革、国家公務員制度改革基本法の第11条にもですね、内閣官房長官がまさにプロセスの中で任命権者として決裁をしなければそうならないわけですから、上がってきたものをそこで蹴る、やってるじゃないですか、これまでも。そういう中でやはり長官が佐川国税庁長官をお認めにならなければ出世をしなかった。ぜひ伺いたいんですが、理財局長時代にまさに国会で虚偽答弁までやったことが明らかになって、それでも国税庁長官に出世できたのは、まさに体を張って安倍総理の2月17日の答弁を守り抜く、そういうことが評価をされて国税庁の長官になった、そういう見方は当たりませんか。菅官房長官。全く当たらないと思います。猪木道義君。安倍政権の掟と言われているそうですよ。逆らった者は干し上げる、従った者は出世する、例え法を犯してもと。だから逆らえないんじゃないですか、法を犯してまで。もう一人重要な、私はこの森友事件の中で名前を挙げさせていただきます。それはまさに前例なき定年延長、東京高検検事長を今定年延長で務めている黒川検事長の存在です。この黒川検事長がまさに当時の森友事件で、大阪地検特捜部が現場は最後まで立件に向けて捜査を続けていたのに立件見送り、あるいは佐川局長をはじめ38人全員不起訴、これ一度は検察審査会で市民が参加する審査会で不起訴相当になって、10人は再捜査までしたのに再び地検特捜部を不起訴にしてます。そういったことに当時黒川現検事長がですね、まあ、いろんな見方がされてますよ。当時の共謀罪法案を通すためとか、さまざまなことが、これ官房長官とは非常に官房長時代親しい関係にあって、その後法務省の事務次官にも就任をされると。現場の大阪地検の幹部からも本省からの毎日のようなさまざまなやり取りの中で非常に圧力を感じていたと。これ法務省に伺いますが、赤木さんのこの遺書手記を読めば、冒頭申し上げたようにさまざまな食い違いがあって、会計検査院の虚偽報告、あるいは麻生大臣や大谷大局長の虚偽答弁、あるいは地検特捜部捜査入りの5日前に書類が全部処分される、さまざまなことが起こっていて、それを全部大阪地検特捜部把握していたと書かれています。にもかかわらず、なぜ立件を見送ったんですか。法務省保坂審議官。まず前提といたしまして、お尋ねの告発事件につきましては、平成30年5月31日に大阪地検におきまして、被告発人らを不起訴処分といたしまして、その後、一部の被告発人らに対する検察審査会の不起訴、不当の議決を受けまして、大阪地検において再捜査を行いましたが、
令和元年8月9日に再度不起訴処分としたものと承知をいたしております。その処分につきましては、個別事件におきます検察の捜査活動の結果でございますので、法務当局としてコメントすることは差し控えさせていただきたいと思います。以上、猪木道義君。官房長官、この黒川検事長は、当時佐川局長が証人喚問の際に、実は証人補佐人として出席をした熊田明秀弁護士ですね、元最高検検事、いわゆる闇検です。この方は黒川さん官房長時代の部下ですよね。そして大渕大臣、甘利大臣のまさに政治資金規正法違反、あっせん利得処罰法違反事件でどちらも起訴になった弁護を担当している方です。佐川証人喚問の際に、この証人補佐人として熊田さんを採用するということを官房長官として、これ黒川さんから相談なり報告なりありましたか。菅官房長官。全くありません。委員長。猪木道義君。まさに官邸の守護神として、それぞれの事件の背景に必ず名前が挙がる方が今回まさにですね、これ前例なき違法なプロセスの中で定年委員長はされた挙句ですね、これ官房長官ぜひお願いなんですよ、検察庁法が今回改正案が出てきています。しかしそれはさらに内閣の判断で検事長あるいは次長検事定年委員長できるじゃないですか。そしたらこれ法律上はですよ、仮に稲田検事総長が今65歳まで総長任期を務められれば、前例ありますからね、1000日以上された検事総長、あるいは法律上問題ありません。しかしそうなったときには黒川さんは実はもう定年退職になるんです。しかし今回の検察庁法を成立させれば、さらに最低年延長して事実上検事総長に任命することも可能になるんですよ。いや本当に法律上そうなんです。しかし、しかしですよ、これだけ自民党の総務会でもこれ一回飛ばされましたよ。黒川さんの件を納得している国民なんて 99% いないと言われた方もいられる。そういう中でなおかつこの森友事件を本当に立憲を見送った38人全員不起訴にした、そういうような中で名前も上がってきている方をですね、これご遺族の気持ちもぜひ考えていただいて、定年の再延長とかあるいは検事総長に任命するとか、まあ、そういったことはぜひですね、これ政権としておやめをいただきたい、そう思うわけですが、官房長官、ご答弁をお願いいたします。菅官房長官。まず黒川検事長については、検察庁の業務遂行上の必要性に基づき法務省から閣議宣言があって、そこで決定をされているわけであります。委員長。猪木道義君。まあ、私の答弁にお答えになっていただいてないんですが、ぜひですね、私は今回のこの赤木さんのこれ手記の最後に書かれていたこと、本当に、まあ、最後は事実を知っている者として責任を取りますと手記を残して自殺してるんですよ。これぜひ官房長官、政府の官邸責任者として私この手記遺書を読んで改めて思うんですよ。もし2月17日2017年安倍総理が、自分や妻が関わっていたら総理も議員も辞める、十分な確認もせずにそう断言してその後の改ざんにつながっていく、あるいは昭恵夫人が良かれと思ってやったかもしれない、だけど結果的に国有地が9億から8億円も値引きをして売られるということになった、そのことについて誠に申し訳なかったと結果的に総理が調べた上でそういうことを言われていたら、赤木さんは自殺されずに済んだと、そう思いませんか、官房長官、いかがですか。菅官房長官。総理は、総理自身がその国会の答弁の中で言った通り、それに尽きると思います。委員長。猪木道義君。この問題は私たち野党は改めて森友問題の再検証、これをまさにこの遺書を遺族の思いを無駄にしない、
そのためにもしっかりと申請究明を続けていくことを申し上げて質疑を終わります。ありがとうございました。他の大臣すみません。よろしいですか。次に